ご乗車ありがとうございます。あと3分のご乗車で終点金沢です。お出口左側5番乗り場に着きます。乗り換えのご案内をいたします。北陸新幹線輝き512号東京行き16時48分、白鷹572号東京行き16時51分、階段を降りられまして中2階新幹線乗り換え口へお越しください。米原名古屋方面特急白鷺14号名古屋行き16時48分、1番乗り場京都大阪方面特急サンダーバード38号大阪行き16時55分、2番乗り場普通電車敦賀行き16時41分、11分の待ち合わせ着きました。同じホームの向かい側3番乗り場普通電車泊まり行き16時44分、14分の待ち合わせ7番乗り場からの連絡です。この電車しばらくしますと車庫へ入ります。ご乗車できません。ご了承ください。まもなく終点金沢です。ご乗車ありがとうございます。